今、菊芋を使った新たな商品開発が注目を浴びています。ここ福島県白川郷で菊芋を栽培する東日本薬草合同会社では、菊芋の健康茶、菊芋茶や菊芋チップスを製造販売していますが、菊芋需要の高まりと菊芋は体にいいという消費者の声から、新たに麺やパン、ハンバーグ、スープなどに菊芋を添加した新製品開発が進められています。こうした動きから大手食品メーカーや流通業の関心も高まりつつあり、菊芋を使った新たな加工食品の世界が大きく広がっていきそうです。菊芋が注目される理由の一つに健康増進があります。菊芋に含まれるイヌリンは血糖値を下げ、腸内環境を整える働きがあります。すなわち腸内にある糖質を体の外に運び出し、血糖値の上昇を防ぎ、糖尿病を予防することができると言われています。菊芋の生産量は全国的にもまだまだ少なく、海外からの輸入に頼るケースも少なくありません。東日本薬草合同会社では、安全安心をモットーに全ての商品を自家栽培で生産しています。植え付けから生育、収穫まで全工程自分たちの目で確認し出荷します。東日本薬草合同会社、小田康雄代表にお聞きしました。いわゆる日本では今1600万人と言われる糖尿病患者がおられるということで、今までたくさん糖尿によっていうものをお茶なんかもね、結構見聞きはしてきたんですけど、この菊芋については試していただいたところ、たくさんの方から、あ、これはいいねって、本当に効いてるねっていうのを声をいただきまして、あ、それだったらば商品化してみようかということで始まったんですよ。もともと菊芋というのは芋を洗って、でいわゆる殺菌をして、でこういうふうにスライスをして、で乾燥させたものがこれですね。これが菊芋のチップなんですけど、これをさらに粉砕機にかけて、ふるいにかけたものがこちらになります。でこれをティーパックに詰めてお茶にすると、特にうどんに入れたりですね、パンに入れたり、食品に添加するというのは、まあ、いいんじゃないかなというふうに思っています。食べても太らないというところの血糖値が上がらないという、これはすごいいいんじゃないかなと思います。東日本薬草合同会社は菊芋茶、菊芋チップスの2種類を販売していますが、いずれも菊芋 100%、 一切混ぜ物はありません。これができるのも全量自家栽培だからです。小田代表自ら栽培に携わっており、添加物 0% です。現在、東日本薬草合同会社では自社ブランドのほか、食品企業との新製品開発や受託生産を進めています。大自然の中で自家栽培される安全安心の菊芋を活用して、新しいジャンルの食品に挑戦してみてはいかがですか？